二階幹事長は日本が大人になって韓国に譲歩しろだってよ。はーい、哲也です。今日はね、二階幹事長の韓国に譲歩すべきとの発言について考えてみたいと思います。はいはい、28日ですね、二階幹事長はですね、テレビ番組の中でですね、こういうふうに言ったんですね。我々は大人になり、韓国の言い分も聞く度量がないとダメだ。円満な外交が展開できるように韓国の努力も必要だが、まず日本が手を差し伸べて譲歩できることは譲歩すべきだと、述べたということなんですね。譲歩って一体何なんでしょうかね。まさか日韓通貨スワップの再締結なんかないですよね。そんなことしたってね、韓国の人はね、感謝しませんよ。むしろね、迷惑だったとかね、なんかそういう逆のこと言ってくるに決まってるじゃないですか。今までもそうだったでしょ。イ・ミョンバク大統領の時にね、頼まれて日韓通貨スワップを提携したわけですよ。通貨危機になってたんでね、韓国は。だけどね、もう慰安婦問題とかそういうのはもう一切もう言わないからって言って日韓通貨スワップを締結したんですけども、そこから危機から脱するとね、今度は竹島に上陸してね、天皇陛下土下座して謝罪しろなんてね言ったじゃないですか。まあそういうところがある国なんですよ。この発言についてどう思うかってことなんですけれども、私は全くの誤りだと思いますね。まず日本が大人になるっていうのは何なんですかね。韓国子供ですか。韓国大人じゃないですか。ね、日本が大人になるっていうのは、相手は子供だからちょっと自分が大人にならなきゃっていう傲慢さを感じますよね。ちっちゃい頃喧嘩しててね、あなたお兄ちゃんなんだから、あなたがちょっとね、考えてあげなさいみたいな、そういう発言あるじゃないですか。ね、あれにちょっと似たような感じでね、僕は昔そういうこと言われて、母親から言われて、おかしいなと思ったんですけど、それとよく似たようなね、関係ないじゃないですかね。正しいことをやっぱりやってるかどうかっていうのは大事じゃないですか。ね、大人だから子供だからとかね、そういう関係ないですよね。ダメなものはダメなんですよ。で、韓国の言い分も聞く度量がないとダメだって言ってますけど、まあ、韓国の言い分ばっかり聞いてきたわけじゃないですか、今までね。ありもしなかった強制連行された従軍慰安婦なんてね、あれでお金をね、10億円も払って謝罪もしたわけでしょ。全くする必要なかったと思いますよ、あんなのは。日本が言い分を聞きすぎてきたと思います、これまでね。で、日本がね、まず手を差し伸べて譲歩すべきとこは譲歩するというね、この考え方もおかしいですよね。なんで日本が先に手を差し伸べなきゃいけないんでしょうか。今までやってきたこと、韓国がやってきたことを思い出してくださいね。まず慰安婦合意の保護、レーダー照射、ね、天皇陛下に対する侮辱発言、あと何がありましたかね。そうだ、徴用工、偽徴用工、実際応募工なんですけども、まあその人たちに対する不当判決、それに基づく不当差し押さえ、ね、旭日旗に対する難癖、まあ、まだあると思いますよ。多分もういっぱいありすぎてね。もういいえ、列挙するの難しいんですけども。まあとにかくたくさんひどいこと言ってきてるわけじゃないですか。ね。譲歩すべきとこあります？で、ホワイト国から外したことがダメだとか言ってますけれども、ホワイト国から外さなければ輸出管理がしっかりできないんですよ。で、戦略物資がですね、北朝鮮やイランやね、中国、どんどん流れていってね、軍事的なその大量破壊兵器だとかね、毒ガスだとかね、そういったものに使われる可能性があるわけじゃないですか。そうするとね、やっぱり輸出管理をしっかりしなきゃいけないんで、ここで譲歩できないでしょ。徴用工だってもう解決してるのに譲歩できないじゃないですか。慰安婦合意だってどこを譲歩するんですかね。ね、天皇陛下への不敬発言に関しても、いや、あれはもうあれはあれでなかったことにしましょうって言うんですか。ね、レーダー照射だって認めさせなきゃいけないでしょ。譲歩するんですか、そこ。まあ、とにかく、譲歩する余地は、微塵もないです。
本当に1ナノメートルもないです。と僕は思いますけどね。私はね、この自民党の幹事長がこういう認識であるということに非常にね、懸念を持つわけですよ。日韓関係はね、古いね、日韓関係とも全然違いますよ。韓国は日本の GDP の3分の1を超えてます。人口半分ですけれどもね、パーキャピタ、要は一人当たりの GDP はもう日本に迫ってるんですよ。軍事予算は日本とほぼ同じなんですよ。これからもっと伸びる可能性があるんですよ。決してですね、韓国に対して韓国は子供で日本は大人なんて、そういう古い感覚、まあそういう感覚あったかどうか知りませんけどね。まあちょっとね、前時代的な感覚をやめてもらいたいですね。韓国にこのような発言はですね、誤ったメッセージを与えてですね、今後さらにね、日韓関係を悪化させると思うので、またいつか来た道をね、また繰り返すことは絶対にあってはならないと。私なんかはそういうふうに思います。あなたはどうお考えでしょうか。ではまた。目覚めよ、日本人。よろしかったらチャンネル登録をよろしくお願いします。